皆さんこんにちは。国際フェスティバル PR 担当の丸です。今回はちょっとインバウンドブースの匠を紹介していただきたいと思いまして、はい、あずかさん。はい、こんにちは。宮崎インバウンド隊の東郷あずかです。今日ご紹介するのは全国技能五輪建具部門で全国2位を収めたこの方、辻持さんです。イエーイ。今回こちらの技術者の方がですね、どういうことをしてくれるんでしょうか。建具で必要なカンナの薄削り体験と組子コースターを作りたいと思います。ありがとうございます。このカンナ削りの体験なかなかできませんし、意外に難しいんだよね、まるちゃんね。そうですね、私も最近体験させていただきまして、もう本当にプロじゃないとなかなかできないんですよね。驚きました、本当に。ぜひチャレンジしてください、うん、ヒノキの香り、すごいいい香りです。あとこちら、お子様と一緒に簡単にお楽しみいただけます。皆さんお待ちしております。